せたねえの、みんな来てから食べるときでもいいんじゃない。なんでそんな可愛いの、なんでそんなショット、ちょっと面白いの。ちょ待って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 、まだちょっと今めっちゃコトーンとした顔で二人とも見てたの可愛かった。え、なに、怖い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 って何、なんかめっちゃうん、おお、なんか来てる、あ、消えてる、どんどん、え、いい、ちょっとあ、ごめん、なんか普通に喋ってていいよ。あ、じゃあもう一回見せて、いいね、どうも、あ、めっちゃ消されてる。されてた。ミは猫ちゃんにしました。うん、ほぼ猫、うん、ほぼ猫だね。みんなほぼ猫。そうだよ。ぶっちゃけ態度悪い猫だ。確かに。あれ変わってる。みんな耳だけ、あ、見て、サイピョンの。ニャンコちゃん。なんかすごい広角に見える。マジ？うん。じゃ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 。ハッピーハロウィン。出れる人おいで。はい、出れる。出れんことはない。いけんじゃない、みんないけ、いけるんじゃない。おいで。私後でじゃあ下をしようかな。じゃあ私も。うん。あいち。おいでミシャケ。ミシャケ。誰だ。あの猫見た、なんか猫ちゃんと見せて、あはみーちゃん頑張って、いよ、はい、こんばんは、こんばんは、ピユーカイです。今日はまだ一人いませんけど、ね、まだ一人いません、あと一人来ます。ハロウィン仕様かわいい、なんかあの順番で、順番でというかリレー配信、そうリレー配信をねサイメリーハウスで今日はリレー配信を行うので、皆さん見てあげてください。これそう、追加ゲームね、追加作りますか、追加ゲームを山下さんがダウンロードしてやってるんですよ今。スタート。イエーイ。みーちゃん。ん？みーちゃん。誰かお電話。オッケーですか？うん。遊びに来たよ。ありがとうございます。なんかセムヘス。いいよ。ここ閉めて。今日は。あ、ハーレークイーンではないです、さすがに家ではしません。あ、漏れてくればよかったね。イライライな、ねえ応援して、やばい、なんか顔さ、ソファーに顔つない人たちが集まる、面白い、猫猫猫ですね。猫猫猫、あ、何ありがとうございます、選抜のお話ありがとうございます、シェイシェイし、あ、なしになったね、見て、あのバット持って帰って、さすがに持ってきてないです、見てない、うわ、映る、あれが、あ、間違えたじゃん、いいか、でも文字が見えない、この辺に入れといて、あ、違う、間違えたかもしれん、あ、大分のイベントもありがとうございました、あのイベントの終わりから足が痛いです、ちゃんと走った証拠じゃん、マジでちゃんと走ったよ、え、多分走り方って綺麗だったんじゃない？エミ走り方変なんだけどね。あんだけさ前日起きれるかな。いや本当にでもちゃんと起きれた。結構ギリギリ。
ギリギリだったんかーい。見て。じゃあスイカとかにはなるんよ。スイカ2個作るのがむずいんよ。そうなの。そうね。1個はいける。スイカ2個作るのが難しいんよ。めっちゃ一生懸命本当に走ったよ。なんか私の前の、あの少年が無理だこれ、なんかあれなんだって、代走で走ったらしい。あの男の子可愛かったこれ、ね、愛知がその少年のなんかメガネに触ろうとしたら、これ本物のメガネなんで、あ、触らないでもらえるとガチで拒否、ガチでなんかちょっと拒否られちゃったの。可愛い。理系男子なんだって自分で言ってた。これだけじゃないんですよ。そう、本物のメガネなんですとか言って。あ、これじゃあんな方が。あ、ごめん。ちっちゃくてなんかサラサラで髪の毛が。そう、髪の毛めっちゃサラサラだった。キノコヘアみたいな。キノコヘア。可愛かったな。そう。どんぐらい、何歳くらいの。あ、人のメガネ触るなってって。指紋とかついちゃう。見たくなっちゃう。あ、のんべえさん、なんかくま、ありがとうございます。ハロウィンのくま、ありがとうくま。人を巻き込んですいません。俺のメガネは触ってていいよって。大丈夫。おー指紋がついちゃうもんね。そうゴーストクマね。そうなんや。そう後ろにしないと見えないよ。いや、ちょっと待っとこう。大分のイベント意外と人多くてびっくりしちゃった。そうそのクマはタワーなので、ここで、あ、行かないでよ。かわいいクマだと思います。じゃあどうする。これ赤と赤で、うん、でこっちでもう一個作るという。ドレスね、ドレスすごかったけど寒かった。お、ベビちゃん生まれたから絶対いけるし、おしゃべり会もついそう。待ってます、とても待ってます。てか おめでとうございます。え、なにこれ。そう、行ったらもうこう思う。エイミー初めてかも、自分がこの活動中にあの妊娠して赤ちゃん産むまで一緒にオタク続けてくれた人。結構、あ、いや初めてじゃないな。そう、旦那さんとかも聞いたことあるけど。あ、どうして、もう無理だ。年は取りましたね。そう、あ、なんで、うん、お、こんばんは。こんばんは。今私の技術の問題である。みんなは今日ハロウィンだけど何してますか。やっぱ季語公園は多いのかな。なんか閉まってましたよこの前。あ、そうなの。お、なんか東京仮装が少なかったみたいな。ダメらしいね。やんないんだよね。あ、そうなんだ。渋谷おとなしく家にいようよみんな。なんか年々やっぱそういう感じになっちゃってるのかな。みーちゃんやりた。ハロウィンって何してたっけって思っちゃう。あ、これ間違えたよね絶対に。うわ、北海道旅行してるって。え、すーごい。みんな、あ、やっぱ引きこもってるんだ学校です。確かに学校、もう学校だったらあれなんじゃない。お菓子みんな配ってるんじゃないの。あ、そう、次のシングルの発売日がエミの誕生日の次の日です。なので皆さん誕生日とシングルお祝い一緒にしましょう。お、違う
かに本当は子供のためのイベントだね。確かに外で本当は子供のためのイベントなんかお菓子とかさ、うん、確かになんか仮装でこう騒いじゃうっていうのはね。確かにね。うわっ、なんで飛び出したから1320もう一回1300。エミーがまだ上だね、うん、でもそれさ、YouTuber の人たちとか見るとやっぱ3000とかまでいくらしい。今日道路に恐竜がいたよ。エミーもこの間なんか仮装したなんかバイク乗った人たちがいた。エミはさっき初めて最高1710点でした。結構心の、ね、ちょっとね、 お腹空いてみんなひじりに切れそうだ。ひじりのあんまよくないのに。ひじりでもね、今日ずっとリハの時からね、3時ぐらいにひじりに会ったんだけどさ、なんか今日ピザ食べれるねみたいな話したら、もうお腹空きましたって言って、もうやばいわ。結構やばい、結構やばいよ。もう終わってそうじゃないですか。終わってるかな。聞いてみますか。遊びに来て。こんばんは、こんばんは。もうダメだ、うん、浮いちゃった。リハは順調。見て、なん、そうね、ポンポン進んでるかな。お、つとも北海道さん、ハロウィン仕様のキキキ、ありがとう、ありがとう。パワーパワーパワーだそれ。パワーちょっとな、ガルアワの時にさ、もうちょっとエミたち帰るの遅かったらさ、中山きんにくさんだったんだよ、サプライズゲスト。惜しすぎる。きんにくさん、きんにくさん、中山きんにくさん、きんにくさん、ちょっと違う。でもなんかこの間のミスタの試合のなんかオープニング、オープニング系のやつにもいたんだって。最近ちょっと近寄ってるんよ中山きんにくんさんが。おー、言えた。きんにくさん、いつ 生で見れるんだろう。パワーパワー。こういうハロウィンの時のお菓子なんて全部吹っ飛ばしてほしいな。パワー、うん、でんでんちんちんちん、ずんずん、もうパス。エミもやりたいな。これさ、移動させたらやばいよね。ピエン。うんちのカード、3枚ぐらい当たった。なんかのニュース、めっちゃなんか誰がユンジンがめっちゃ当たった。え、すごい、ユジン、え、すごい、挽回挽回、すごい、いいよ。もうルセアのウェハースほぼほぼ売ってないみたいな。めっちゃみんな探してるらしい。ユニはたくさんゲットしました。どうもありがとうございます。2日の劇場行きます。あ、3期の配信かな。ついでに3日のパジャドラにも来てください。ほんまにお願いします。ほんとにほんとにお願いします。ひじねきまだ意味が買い占めた。いや、そんなことないと思うな。お、パジャドラ行くの。パジャドラ来て、11月3日のな。
絶対に誰も出ないでしょ、ここのみんな出ないです。目撃者が夜、あ、夜だ、夜にも目撃者が、夜らしい、生誕祭だよ。でもアキシャン、でもパジャジャラ来て目撃者行ってみようよ。3日3日の1年生3日だっけの1年生3日だったら2年生のストーリー性がある。3日に1年生結構いいんじゃない、これ上手なんじゃない。ちょっと危ない。今日のこの配信はそんな長々やらないので皆さん目撃者外れたよって言ってるよ。ありゃ3日も外れて、いっそもう終わりだこれ。じゃあ外れた終わりました、あなたはのことです。あ、おー、ほんと、ほら終わった、まだか、まだだ。でもまだ年があるんでしょ。全然ダメじゃん、もうちょいか。あ、自分のあれが終わってまた年があるみたい。うん、長い長い時間がね、はい、で来て3日は二次発売してるよ。アジャドラか、アジャドラね、太いな、ポジョドラ。あんま来る人いないとか言っちゃいかんか、あんま来れないよね、タイミングがね。てか3日って休みなの、土曜日、あ、そうなの、金曜日、土曜日、あ、3連休です、確か。え、そうなの、え、違いましたっけ、なんか祝日だった気がする。ちんちゃん、記憶が正しければ。へえ、ひじりね、結構前に終わってたっぽい。で、今買い出し行ってたらしい。ああ、だからすんげえプライベート。じゃあ早く来て全然プライベートのタイムをしちゃってたみたい。なんだそれの終わりでしたね。うん、そういうこと、買い出しが終わったっ、待ってるよ。みんなは仕事か、で、ミミたちも仕事みたいなもんだから。どれだ、仕事が遊び、遊びが仕事。うんうん、右から左、北から南、北から北海道。みーちゃんやらかした。大丈夫、仕事仕事。ほら、おで、わ、パジョドラ行くよ、ありがとう。そうそうそう、でもさ、そう、いや、うん、カロリーのキョルの塩めっちゃ好きだわ。そう、そう、あ、いやらかした、いいよ、くれたの、それ今のやらかしたね、うん、惜しかった、惜しかった、残せた、ぶどう、はい、あ、おー微妙なとこに、ここでね、うんうん、そうです、そうでしょ、ね、あ、私ももう寝ます、でしょ、個展、うん、今月は1回しかないかな。そうだよね、てか明日からが1月じゃなくて11月だ、うん、まだだ、なんで、あ、間違えちゃった、確かに分かっちゃうみたいな、うん、みんな話バラバラ、時差で、古典ね、なんかね、日程が合わない、人数が揃わないらしくて、どうしよう、なんか少ないらしい、ほら間違えた、悲しい、おーおーおにゅう、おにゅうはちょっともう大丈夫かな。おにゃって意外とね、めっちゃしんどいんだよね。あ、見て、間違えた。じゃあ、7時半に終わります。陳情短くてすいません。声はさえちゃん、さえぴょん、みしゃけ、あいち、にゃにゃか。あとからひじが来ます。ってな感じです。ニャニャケとかニャニャカって難しいね、なんかさ、その感じで言っちゃうね、ね、おー、
そんな感じで言っちゃうんだよね。サイピョン、ミシャキ、ニャニョコ、ちっちゃい小文字が、なんかいい香りするなぁ、せっからさ一回今同じ話してるのにさん、なんでそれたこと言うんだよ。また話変わったわ。すいません、すいません、すいません。ちょっとリハ期間中はいろいろ疲れちゃってる。頭が回る。3日取ってか2日も2時間いました。短くてもいい。あ、優しいマックザニートさん、それはマックばっか食べてるってことですか。マック食べたい。マック、マック、マック、あ、結局あ、ウーバーする。あ、ウーバーか。ねえ、あのね、パイないんだ。ない。え、キャラメルないですよね。わかんないけど、なんかチョコしかない。パイって何？何パイ？キャラメル出てるの？へえ。もうでも終わりよ。キャラメル売り切れ取るってみんな言ってるよ。売り切れでないんですね。売り切れ取るらしい。ちょっと買ってやってよ。これダメ、無理だ。ダメか。キャラメルのやつ静岡に売ってるや売ってるらしいよ。持ってきてほしいかも。サメサメ。静岡か。塩漬け。静岡塩漬けって言って3回。静岡塩漬け、静岡塩漬け、静岡塩漬け。おお。漬けちゃった。ゆうのちゃん2回目ももう言えないんだ。マジ？言えなさそう。火が出てきてる。火が出てきたよ。もう何もいいや。静岡塩漬け。静岡静岡。そうなるの絶対に。じゃあミシャケ。ゆうなちゃんもそうだった。静岡塩漬け、静岡塩漬け、静岡塩漬け。すごい。静岡塩漬け。あ、いけるかも。あ、じゃあ、何が言ってる？静岡塩漬け、静岡塩漬け、静岡塩漬け。あ、静岡いる。惜しい。あとちょっと塩漬け。じゃあ1。塩漬け。塩漬け。静岡塩漬け、塩漬け、塩漬け。そんなサイピョンは言えるっしょ。できない。さすがに。言えるよ、それは絶対。じゃあ10回言って。静岡塩漬け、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 塩漬け。でも何回言った？すごい。9回ぐらい。もうすごいよ。意外と上手だったでしょ。ラジオしてます、よろしくお願いします。ラジオしてますって。滑舌いいです。静岡塩漬け、静岡塩漬け、静岡塩漬け、塩漬け。しかも、なんかでもブドウとかみんなで食べる。静岡りんご、静岡りんご。青森やろ。絶対冷たいよ、もうその突っ込み方が。同期のもんね。ねえ、そんなこと言ったらとみまるさんが、おばきゅうじゃなくて、おばきゅうってあの真っ白いやつ。おばきのきゅう太郎じゃない。違くて、おばけのくまさん来ました。ありがくまーす。くまー、とみまるさんありがとうございます。え、めっちゃ上手じゃないですか、さえちゃん。ねえ、なんで、ねえ、なんで、なんで誰もさ、エミの時はさ一切見てくれなかったの。なんで。クマタワーありがとうございます。なんで今。なんで急に言うの。なあ、時差がある、やっぱこの中間は。悲しいよ、この人たちといたらね、本当に話聞いてくれないしね、本当に話に時差があるんですよ。どうにかしてくんないですかね。電波悪すぎよ。 3G だ。 3G が気づいた瞬間、愛知も横で見て。変なの、変なの、変なの。
じゃあ意味が変なのって言ったら変なのって言って。はい、いくよ。変なの、変なのあいつムカつくんすけどみんな、もう一回もう一回。変なの、へえあれあれ間違えました。やんなきゃタマ立たないのそうなの。そんなことないけど喉痛い。もう一回やってみる。変なの、変なのもう腹立つだからもう、あ、じゃ あ、ピザ食べないでね。あ、やばい、やだ。あれは電子レンジでチンしないでね。じゃあコンビニまで冷えだ。いいよして。住民が半々ってむずいね。まったく。先生ちょっと見てください。お、先生って、待って、私1位です今。え、すごい。そう、でももう無理です。超えてる。やばい、ちょっとだけじゃん。セミ？何の音？え、ここ最近ね、この家の周り、え、聞いて聞いて聞いて、この家の周りがなんかすごいんだ。そういう今変な音が出たり、多分やからが最近住んでて。あ、間違えちゃったかも。と、あのゆかもっちゃんたちも住んでんだ。わかるわかる、それはね。1818。やばい、やりたい、やりたいんで、ちょっと配信切ってもいいですか？あと3分です。あと3分、あと2分。えみもやりたいな。これダメかな、これ壁側にしたらいける？どこ、カーテンにしたら、その、そこ、あ、ここに座んの。じゃあ、じゃあ、ま、ちょっと動かすね。一回消したらいいの、あれ。いや、これさ、胸にこうやって当てとけばいいんじゃん。だって押し押し当てて、あ、いや、押し当ててって言わないで。到着。人のさやつをさ、グーって押さないでよ。どうやって、どうやって、どうすんの。あ、来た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 。ちょっとこれ伝いの悪いな。じゃあ行くよ。猫つけてんだから。じゃあこれやったら終わろうかな。いなちゃん、え、ちょっと待って待って待って、ちょっと待って待って。じゃあなんかちょっとね、ごかさないで。ごめんごめん、いなちゃんじゃなくて違う人。なになに、見てこんなに撮られてんのかわいそう。違うよこれ、まだ芸人の方やね。なんだ、え、じゃあ私初でやっていいですか？いいよ。携帯？はい。あ、あるよ。あるよ。スタンド。いいんすか？いいんすか？いいよ。やった。ちょっとだけやります。あいちさんは？次は。まだ。終わったら。ねみりさんが終わったからですね。ねね。ちょいちょいなるさん、あのめみりって。言ってないよ。たまに、でもたまに。ちょっとたまに。言ってないよ。滑舌があるわけだけだよ。なんてなんて、あ、もうなんか引っかかるんだけど。だからよいしょ。これさ、どうなればいいの、メミリ、どうなればいいの、メミリ。メミリ、もちろんこっちにすれば。あ、そういうこと。最後やる、うん。あ、最後心配やったら心配、自分で。あ、ここやって、こうやって。あ、ここ、あ、うん、いけるかも。あ、いいかも。よきよき、よきまる水産。よいしょ、まよいしょ。確かに、うまかっちゃん的な。絶対に。本当に。匂いはする。8時くらいまでやりましょう。次は、れなくが配信始まるそうです。みんな、ちょっと、まだ待ってね。何さんやってる時意味し、間違えた、これ違う人の携帯だ。え、私の携帯どこで。ピザ、ここピザの匂いやばいですね。そうだよ、食べたい。あ、ひずり一枚さ、こう食べてさ、ギュッてしていい。詰めます。そしたらさ、わかんない、ね、逆の方が良かった今これ。うん、何さん誰もリアクションしてくんないわ。あー、
してあげてるじゃん、うん、おで押し込むんだ。なるほど、わざとなんかそういうのわざとらしいね。もう本当に今気づいたんだよ私は。何に結構崩せるんだっていうこと。失敗しちゃったじゃん。こうでさ不安定だからね。あ、そういうことか。そういうことだ。すごっ。あ、くっつくよ。れいけー。これ携帯でやろうかな。携帯ないよ。え、あるっつって。え、あるよね。サイたちに、サイのやつならある。サイピョンのサイの顔でファンの人が作ったやつならある。え、何それ。なんですかそれ。やったー。ファンの女の子がね、アプリ作ったんだって。これみーちゃん。うん、ほんで今何しようか。今はスイカゲームをしてます。これ、うん、作れるんですか。作れんの。すごい。アプリ作るのお金かかるんじゃないの。これあやウェブでネットで作ってる。間違えた。あっ、はあ、誰も応援してくれないから、応援して頑張って。まだまだだね。これから戻すか。まだなのか。絶対このゲームやってんでしょ。これになって送るから私。すげえ。ちょっとなんかやだよね。アイチがわざとらしくて泣きそう。いや本当にすごいんですけど、そうやって言ってるんだ。ね、これさどうしたらいいの。このさ桃をつなげるにはどうしたらいいの。確かに。だからその隙間に、なんでそんなちょっとだからとか。ちょっとなんか強くなる。言ってもダメだもん。ダメだ。ルアから。そう。そう。リンゴ、このリンゴを動かしたいね。無理か。無理だね。そう。これ難しい。これエミリーの難しいってよ。みんな難しいよね。でイチゴ。でイチゴ。そうですね。うん。そう先生ええなんかなそれもそれで腹立つやろ、うん、リアクションあっても腹立つ、ね、どっちやねんすげえってむずくね。あ、そうだそうだそうだ、これやばい。いいんじゃない。やばいと思った瞬間。用意スタート。これがね、すごい。ここまでか。いけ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 。よし。ほんでやっほー。さっきみたいになればいいけど。うわこのブドウがブドウがあかんか。やっとハロウィンでーすね皆さん。次は、ねなかの配信が始まりました。さあ私はどこにいるでしょうか。今の手は誰でしょう。ハッピーハロウィン。あ、こちらの水は誰のでしょうか。当たった方には、 おこの日は誰のでしょうか。おえ、お鈴が鳴っております。そんないい感じ。どうしたらいいの。これどうしたらいいの。これやばい、これやばい。ぶどう育てるしかない、うん、少しだけ配信します。うわー、これしないのか。いいね。さえちゃんです。ぶどうぶどうぶどう、これやばい。ぶどうぶどうぶどう、激アツ。ちょっと邪魔だね。ここにブドウできちゃった。あ、うわ。どうしたらいい？ハロー。ダメだ。うん。入れ、入れ、行け。さすがに無理か。パイナップルが浮けばね。そうだよね。皆さんお貸しください。通り過ぎちゃうとダメだ。くっついて、これは最
メだよね。スイカなのむずいんだ。うん、本当に。お。お。あ、お菓子ありがとうみんな。お。ありがとうございます。ダメ？今日はねリハでした。あかんか。リハやってました。11月の。つかここに作っても意味ないのか。ダメだ。来るよって方いますか？ダメじゃね？アメちゃんありがとう。うん。事務所にもいっぱい事務所にもいっぱいお菓子があって。どこの古いのかあったの？お菓子。ありがとう。そうじゃない？あ、ぶどう。うん。いいんじゃない？ようちゃん。行かないか。今のやらかしてるよね絶対、うん、ひょいっとねえ楽しみだよね。落ちちゃう。あ、そう。なんでこれダメだ。これは、うん、終わった説。なんでこれ携帯ゲーム。あ、あ、飛び出してきた。ダメだった。めっちゃ楽しみ今回。うわ、惜しいね、うん、パスワクワクです、ね、ということで皆さん終わります。どんな終わり方。すいません、サイピョンには超えられませんでした。じゃあランキング読みたいと思います。13位アオイちゃん、12位エンチョさん、11位エミジーさん、10位ドレイクモガミンさん、9位つかささん、8位クサンさん、7位サクサクさん、6位ヨシヒロヨシヒロさん、5位ハンスケさん、4位リンダンさん、3位ちとも北海道さん、2位とめまるさん、1位のんべい55さん、ありがとうございました。それでは私たちは楽しみたいと思います。ハッピーハロウィンって言って、ハッピーハロウィン、バイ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 。じゃあ切ります。